こんにちは。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法は東アジアの参加者による教授祈願法要に出席されました。主席大臣は第16期内閣の取り組みについてダライラマ法に説明しました。第60回国連人権理事会で複数の国がチベットの人権状況に懸念を表明しました。追加選挙管理委員が就任を宣誓しました。中央チベット政権指導部はチベット支援者らと会談しました。欧州議会は民主主義ダライラマ法14世のチベットへの贈り物と題するドキュメンタリー上映会を開催しました。フランス上院はダライラマ法の90歳の誕生日を祝いました。アリア・ツワンゲブ博士は中国による少数民族への継続的な占領と侵略に反対するセミナーに参加しました。今週も慈義の年を祝う各地のイベントを報告します。9月20日、ダライラマ法は韓国及び東アジア10カ国の参加者によって法に捧げられた教授祈願法要と文化講演にご出席なさいました。ベトナム仏教執行委員会のティク・ニャットゥ副委員長が全参加者を代表して声明文を読み上げ、全会一致でダライラマ法を仏教界の普遍的最高報酬であると宣言しました。Unanimously resolved to honor his unparalleled contribution to global peace and harmony, and especially to the spiritual welfare of the followers of diverse faiths. In recognition of these immense services, we hereby declare His Holiness the 40th Dalai Lama, the universal supreme patriarch of Buddhist world.ダライラマ法は演説の中でこれまでの人生で学んできた仏教哲学の教義を振り返り、生涯を通じての主な実践は悟りを求める利他的な志である菩提心と空の見解を育むことであると強調されました。가다 ngayde ngare ngane sanjebe chö nyamre huda boda chigi yola so duwe 담보 소 제시 애니 네가라 퍼진다 애니 우메 리부드드 네가라 자니 파지 나라가라도 상다나 쳐봐 야 타주지 자대게 니리신도 저주고 쓰면 거야 애니 동니 거야 도선다先週水曜日、文化庁主席大臣はダライラマ法に特別謁見し、第16期内閣の任期中の取り組みと成果について法に報告しました。謁見の地にメディアの取材に応じた際、主席大臣は第16期内閣の指導と事業に対して法が満足の意を示されたことを明らかにしました。캐넨시원의 신신의 시자르나 테마니니 자르투비아당 딕주당 메망 바라라테와 탐sab당야 안타가네 신체지 다 시벨레 신주 마오방아주 탑주 부양 무땡고 요베이나 아니 룹데 시자주 사소고 용과야다 딕주상은 사소고 용과야 진주간라 레트 딕데샤스네 가능도第60回国連人権理事会において複数の国が中国当局によるチベットでの深刻な人権侵害に対する深刻な懸念を示しました。EU、日本、デンマーク、スウェーデンはチベットの人権状況に懸念を示し、人権擁護活動家の釈放を求めました。オーストラリアはダライラマ法の転生者を含む宗教指導者の選定過程において中国が介入すべきではないと強調しました。ドイツは中国による越境弾圧を非難し、フィンランドとスイスは中国に対し少数民族の権利に関する国際条約を尊重するよう求めました。アイルランドとイギリスは証言の自由及び信教の自由の保障を訴えました。
会期15日目には、チベット事務所ジュネーブの国連人権擁護担当官であるプンソクトゲシーが、未だ解決されていない複数の事例に国際社会の注意を喚起しました。その中には、チュゲルソーイの座数であった、トゥクパンデンワイゲシーの拘束中の死、ドジタ自身の不当な拘束とその姉ゴブジ氏への報復、ベトナムでのトゥク・フンガルドジーリンポチへの不審死、ダレイラマ法の90歳誕生日を祝う歌を披露したことで拘束されたチベット人歌手ツェテン氏とパジュン氏、さらに水力発電プロジェクトに抗議したイナンソインの高僧たちの逮捕が含まれています。プンソクトイジェ氏はこれらの事例はいずれも中国当局による広範な弾圧の要素を反映しているとして、国際社会による早急な調査を要請しました。今週水曜日、南沙中電市とツリンユ電市がチベット最高司法委員長イシワム氏の前で新たに選挙委員への就任を宣誓しました。この式典には中央チベット政権の指導者らも出席しました。南沙中電市とツリンユ電市の任期は2026年のチベット総選挙の終了までとなります。真珠北面直做那也不这个套呢，俺他嘞开钱团结钱让这个的人，地囊那样这个袋子，开始嘞那个咋着不当，开钱不修这个套了，俺呢其中嘛对不嘞呢，可不怎么个，那俺这不真那是别所谓那他这个，所以囊面的两家这个。老不因三月头这都是做轻松，穷不能行，但两个些种可以买呢。谈的个给呢，他带回呢，叫我们去工打配备到呢，他路拉过都，给这拿来呢，强在路打，呢个人这人给路送去学个，呢当这个搞不了，今天可不得，我让上班呢，说那么全部这上街。搞工个月这个，所以简单个当米了嘛，对不对？老什么那么大头呢？大看大俺最实际，土地真难呢，不下穷不能行。这米了嘛，对不对？看土都这学个，什么地个头呢？当俺做个人真正学当渣呢，俺那个他们对的，都是钱呢，老什么那么大头都是学个饮食学。其实的所说的头呢的。미세 간자 당아도 지소디나 내가 친데리 시림도 내 친데네 배면 지디로 정아스 치레 다 단다 차니야 다 고리 다가 나라야 랭게 만다 친디 간데다 랭게 딜레게 수수기 단다버들 하선 남다 친 타운 되게 하선 남다 돈이 직직시다 마게 와다니 팀다 팀바치 채고 섬이 조선 tempo 예시 단다 산에 카든 줄레게다 디시 망고지기 사와 망고지 ngote chogre di 친데다 산에 창만에 다 저중염대 돈이 디시털로 토야기 가족이다 배전 다라 쉬이시 9月15日、超チベット政権のペンバチェン主席大臣と文部省のジャンガ・タランロマ大臣は、フランスの慈善団体チベット児童支援会の代表団と会談しました。会談の中でタランロマジャンガ大臣は、チベット人学生が直面している現状の課題を強調し、優秀な学生に奨学金の機会を提供するためには、海外からの支援が真に必要であると訴えました。同代表団はまた保健省のジャンバペントーク事務次官とも別途会談を行いました。同日、ペンバチン主席大臣は宗教文化省の現職大臣としてダレイラマ法に教授祈願法要を捧げるために来訪した信者の一団とも面会しました。先週火曜日、ブリュッセルのチベット事務所は欧州議会議員で欧州議会チベット友好協会の副会長を務めるハンネス・ハイデ議員及び欧州議会のマウリッツ・カミンスキー議員の支援を得て欧州議会においてドキュメンタリー映画民主主義ダレイラマ法14世からチベットへの贈り物の上映会を成功裏に開催しました。冒頭の挨拶でハンネス議員はこれまでのダレイラマ法との意見を振り返り、チベットの大義に対する今後も相変わらぬ支援を改めて表明しました。先週火曜日、フランスチベット友好議員連盟とパリのチベット事務所はダレイラマ法14世の90歳誕生日と地域の年を記念してフランス上院で特別祝賀式典を開催しました。この式典には上院議員、各国大使や外交官、政府及び地方自治体の議員、メディア関係者、チベット支援団体や仏教センターの代表者など多くの来賓が出席しました。チベット事務所ブリュッセルのリンジンゲンガン代表はこうした歴史的な祝賀行事を主催した上院の尽力を称えるとともに、世界中のチベット人にとって希望と強さの象徴であり続ける法に深い感謝の意を表しました。
また、法の平和と慈悲の普遍的なメッセージが今日ほど重要な時代はないと強調しました。式典ではダライラマ法を題材とした短編映画 Living Together の上映が行われ、その後祈りの読書とチベット文化芸能伝統が披露されました。中華人民共和国の建国76周年に合わせて先週日曜日、中国政府の支配下で苦しむチベット人、ウイグル人、南モンゴル人などのグループが中国による数十年にわたる占領と抑圧について語る講演会を開催しました。ダライラマ法日本代表部事務所のアリア・ツワンゲ部博士がチベットの現状について講演するために招かれました。アリア博士は1949年の中華人民共和国の成立がチベット史上最も暗い時代の始まりであったと強調しました。また中国の植民地的寄宿制学校政策、チベット宗教指導者の転生問題への干渉、そして今年初めにベトナムで消息を絶ったトク・フンガルド自身の思想事例にも言及しました。先週、アリア博士は国際チベットネットワークのロブサンヤツ博士、そして Student for Free Tibet Japan のツリンド自身とともに日本チベット国会議員連盟会長の山谷恵理子衆議院議員及び事務局長の山田博参議院議員と会談しました。アリア博士は東京宣言の実施状況の追跡及びチベットでの中国の弾圧やダライラマ法の転戦問題への干渉に関する声明の発表を要請しました。日本のチベット人コミュニティは東京で開催されたナマステインディアフェスティバルに2日間にわたり参加し、文化講演や情報ブースを通じて来場者にチベットとインドの古くからの深い絆について紹介しました。スイス議会チベット支援議員連盟の主催、チベット事務所ジュネーブの運営により、スイス・ベルリンの連邦議会において与野党を超えた50名以上の国会議員がダライラマ法14世の90歳誕生日を祝いました。これは法及びチベットの人々に対する愛情、敬意、連帯の深い表れとなりました。アメリカ・ポートランドのノースベストチベット文化協会では、チベットで祝賀会が開催され、文化講演、法の障害と世界的影響を紹介する万ナ展示、チベット流林の屋台、伝統的なチベット式テントの設営などが行われました。チベット事務所ブリュッセルと地域ごと委員会は慈悲の年を記念して平和と慈悲をテーマにした自転車ラリーを共催し、70名以上のサイクリストが参加しました。シドニー週末チベット語文化学校では、ダライラマ法の4つの主要な請願をテーマにした学生間クイズ大会が行われました。インド国内ではタランサラのチベット人居住事務所がケンリンボチェゲシソナミヤンベル氏を講師に招き、法の4つの主要な請願に焦点を当てた講演会を開催しました。ミアとテーズのチベット人居住でも同様の講演会が行われ、チベット文献図書館のゲシラグドル館長が同テーマについて講演しました。さらにラダックのソナムリン居住地にある代表事務所では、インドチベット国境警備隊の訓練教官40名以上を招き、ダライラマ法の障害とその影響についての理解を深めるセッションを実施しました。また、中央チベット政権の設立概要を紹介し、法の著作のいくつかも紹介されました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。